ちょっとこれ見せよ、これほら。なあちゃん、ハッピー、寝られちゃった、寝ちゃった。はい、皆さんこんにちは。本日もご視聴いただきありがとうございます。はい、ということで本日11月21日は、ヨークシャテリアのノアちゃんのお誕生日です。イエーイ！イエーイ！ノアはもう本当にどんな動物にも優しくって、まあ私にもそうなんですけど、誰に対してもどんな動物に対してもこう怒ってるって痛い。ニーナに噛まれた。そう、怒ってるっていうのを見たことがないので、もう本当にね、いい子に育ちましたっていうことで、今日はノアちゃんが主役なんですが、まあみんなでね、犬用のケーキとかいろいろ買ってきたので、みんなで食べようかなと思います。お座り。あ、よりこ、お手はしなくていいよ。何その手。ノアちゃん、今日は5歳の誕生日です。5歳の感想は。はい、じゃあ今回のノアちゃんの誕生日で買った食べ物、まあ簡単に紹介っていうまででもないけど、まあね、ささっと。まずね、こちら、中華まん。ちょっとね、顔にね、ひびが入っちゃってるけど、これ最後の1個でこれしかなくて、かわいいなと思って。あぶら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 ！なに？ちちちちち。キッチンの扉閉めるの忘れちゃいました。はい、で次これですね、ピザ。で3つ目、ミートボールプレート。4つ目、スモークチキンプレート。で、5個目が、このね、犬用のケーキです。はい、まあいっぱい買ったんですけど、この子たちね、小型犬なので、まあ2匹いるので、まあそこそこはあげれるかと思うんですが、まあ全部はあげれないと思うので、ちょっとだけ、はい、あげていきたいと思います。めっちゃ食っておる。全部じゃなくて5粒ぐらい5粒ぐらいと、あとサラダもちょっとだけ。結構ね、いろんな種類あげたいなと思うので、あららららら奪われておる。はい、よーし、2個こっち。はい、ニーナには食わせないぞっていうね、意志の強さが見られますね。美味しい。食っておりますが、じゃあこれ次行ってみますか。中華まんだって。なんだろうね、豚肉キャベツって書いてあるけど。ただね、まあ自分はね、ジャンクフード大好きだけど、結構私動物たちには無添加志向なので、なんかこういうね、ちょっと添加物使ってんじゃないっていうやつは本当は気乗りしないけど、まあたまには誕生日ぐらいということで。ちょっとちょっと、見せる前に食べられちゃいそう。ちょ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 いちょいちょいちょい、このひびが入ってる豚さん、ちょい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 。あらららら、食べたいの、食べたいの、まーちゃん。ちょっとガッツかして。あ、ちょっと待った、やばいぞこれ、あたいのズボンがやばいぞ。あらららららら、これは私の致命的ミスですね。よし、ピザができたで。はい、どうぞ。食べておりますね。ちょっとね、なんかちょっと凍ってるっぽかったとこがあったので、ちょっとだけレンジをかけて冷ましました。美味しかったの？美味しかったの、あちゃん。どうぞー。あらららら、大変それ。ということで、まあちょっとだけ食べてくれたのでおしまいです。はい、ということで、今ね、ワンコたちに、ケーキとかいろいろご飯あげられたので、私もね、ピザを頼みましたので食べようかなと。何を頼んだか忘れました。はい、何これ、いただきます。
なんかね、この耳のとこにチーズが入ってるやつを選びました。あー、うまっ、うまっ、うん、うまい。何してんの、ニーコ。ニーナと寝てんの。ということで、誕生日のね、美味しいご飯も一段落して、みんなね、胃を休めてるところでしょうね。休憩中です。あら、おやすみ、みんなでね。ほら3匹で。ニーナはね、あんまりっていうか、ちょっとペロって舐めただけで、お肉とか食べませんでしたね。なーちゃん、お誕生日おめでとう。はい、ということで、はい、みんなね、こんな感じになっちゃったので、今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。はい、ということで、本日もご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。